こんにちは。食堂朝ごはんの中江里香です。今日はたくさんの夏野菜を冷凍保存していくという動画になります。きゅうりとかトマトとか夏は美味しい野菜がいっぱいあると思うんですが、つい買いすぎてしまったりとか使い道どうしようと悩むときは冷凍保存をすれば長く保存しておけるのでとってもおすすめです。今日は冷凍した後の美味しい調理方法も紹介していくので、ぜひ最後までご覧いただけると嬉しいです。そうしたら保存袋を用意しておきます。ジップロックとか保存袋何でもいいんですけど、私はいつもこのスタッシャーっていうシリコンの保存袋を使ってます。洗えば繰り返し何度でも使えるのでとってもエコで便利です。使う前にこうやってスプレーで消毒をしておきます。そうしたらまずはパプリカを切っていきます。パプリカは今日は赤と黄色のを1個ずつ買ってきたんですけど、それぞれ半分ずつは冷凍しないでピクルスにして、あとの半分は、冷凍保存しようと思います。冷凍する分は細切りにして、他の赤いパプリカとピーマンと合わせて保存しようと思います。パプリカってとってもカラフルで料理の彩りにもとってもいいんですけど、結構1個が大きいので使い切れなかったりすることも多いと思うんですが、冷凍しておけばいつでも使いたい分だけ取り出して使えるのでとっても便利です。いろんな色をミックスしておくとカラフルでとってもいいと思います。そうしたらこの細切りにしたパプリカとピーマンを保存袋に入れていくんですけど、ミックスして入るように赤と黄色と緑と順番に入れていくといいと思います。全部入れたらしっかり空気を抜いて口を閉じて平らにして、これで出来上がりです。それで今日はピーマンをたくさん買ってきたので、残ったピーマンはとりあえず3個分は半分に切って、これも冷凍保存しようと思います。半分に切ったピーマンは焼き浸しにしたりとか、
おひたしとかにするのがとってもおすすめです。ピーマンの種とか綿には血液サラサラに役立つピラジンなどの成分が豊富です。で、種は全部きれいに取らなくてもあんまり気にならないので、つけたままでも大丈夫です。気になる場合は軽く綿とか種を取ってください。保存袋に詰めて、これも出来上がりです。そうしたら次はきゅうりです。きゅうりも今日はたくさんあります。きゅうりはまずは3本は丸ごと保存することにしました。ヘタを切ってから切り落としてから保存袋に入れて、そのまま冷凍します。丸ごと冷凍したきゅうりはそのまますりおろしてそうめんにかけたりとか、適当な大きさに切って漬物にできたりします。少し解凍するだけで意外とサクッと切れるので、いろんな料理に使えると思います。そして後の残ったきゅうりは薄切りにして塩もみしようと思います。そうしたらきゅうりの薄切りはボウルに入れて塩もみします。塩もみきゅうりは酢の物とかマカロニサラダとかに入れたりとか、使い道はとっても多いです。料理のたんびに薄切りにして作るのは意外と時間がかかる作業だと思うので、こうやっていっぺんにやって冷凍しておくととても時短になるのでおすすめです。塩の量はきゅうり1本につき小さじ1/2が目安です。そして残ったきゅうりはさっきのパプリカとピクルスにするので、適当な大きさに切っておきます。そうしたらピクルスの漬け汁を作ります。漬け汁の材料はお酢とお水が1カップずつと砂糖 40g です。砂糖 40g は大さじ4と1/3ぐらいです。そうしたら保存容器に切っておいたパプリカときゅうりを入れて、一緒にローリエと粒胡椒も入れます。ローリエと粒胡椒はなければ入れなくても大丈夫です。
胡椒の代わりに唐辛子を入れても美味しいです。つけ汁は煮立ったら火を止めて冷ましておきます。そしてさっき塩もみしておいたきゅうりは水分が出てきていると思うので、手でぎゅっと水気を絞ります。水気が絞り終わったら保存袋に入れていくんですけど、そのまま詰めてしまうと冷凍すると全部くっついて取り出しにくいので、1回に使う分をラップにまとめて小分けして冷凍します。ピクルスの漬け汁が冷めたら容器に注ぎ入れて、これで出来上がりです。そうしたら次はトマトです。トマトは3個は丸ごとのまま冷凍しようと思います。丸ごと冷凍したトマトは凍ったまま水につけると簡単に皮が剥けます。なのでスープや煮込み料理に使うのがおすすめです。そうしたら次はナスです。ナスも3本は丸ごと冷凍しようと思います。ヘタを取ってから保存袋に詰めます。冷凍したナスは蒸しナスや煮物に使うのがおすすめです。そうしたらまだナスはあるので、残ったものは適当な大きさに切って後でお肉と一緒に冷凍保存しようと思います。そうしたらトマトもまだまだあるので、トマトの2つは包丁で小さめに切って冷凍で保存しようと思います。これもスープやトマトソースを作る時に使う予定です。
そして残りのトマトはざく切りにしてから後で鶏肉と一緒に冷凍保存してトマトチキンを作ろうと思います。そうしたら保存袋に一口大に切った鶏もも肉を入れます。今日は唐揚げ用で売ってるカットしてある鶏肉を使ってます。お肉を入れたらコンソメ小さじ2、酒大さじ1を入れて混ぜます。そこにさっき切ったトマトを入れます。玉ねぎも入れようと思ってたんですけど、ちょっと今日はめんどくさくなっちゃったのでやめました。そして次は牛肉とナスを使った冷凍保存を作ります。ニラも入れるので適当な長さに切っておきます。牛肉の切り落とし 200g に焼肉のタレ大さじ3ぐらいを入れて揉み込みます。そしたらこの上にナスとさっき切ったニラも乗せて完成です。ニラは半分使ったので余ったやつは冷蔵で保存しておきます。次はピーマンの肉詰めを作ります。まずは玉ねぎのみじん切りです。いつも使っているこのブンブンチョッパーで一気にみじん切りしていきます。パン粉1/2カップに牛乳大さじ3を入れて浸しておきます。今日は豆乳を使ってます。で、今日はちょっと目分量で豆乳を入れたらかなり入れすぎちゃいました。そうしたらボウルに合いびき肉 300g、 みじん切りにした玉ねぎ、それから卵、あとパン粉と牛乳、塩コショウ少々を振って混ぜ合わせます。粘りが出るまでよく混ぜるのがポイントです。そしたらさっき切っておいたピーマンに詰めていくんですが、その前に薄力粉をピーマンの内側にまぶしておきます。こうしておくと焼いてる時にピーマンからお肉が外れにくくなります。
今日はちょっと肉種が残ったのでハンバーグにして夜に食べようと思います。
今日はこの冷凍しておいたナスを使おうと思います。こんな感じでカチンコチンに凍ってます。今日は蒸しナスのおひたしにしようと思うので、まずはこのまま電子レンジにかけます。電子レンジの加熱時間は1本につき2分くらいが目安です。今日はこの冷凍しておいたパプリカも炒めて使おうと思います。フライパンに凍ったまま入れて炒めます。味付けは塩麹にしました。ちょっとピーマンが折れちゃってるのもあったので、もう少し太く切っておけばよかったかもしれません。そうしてレンジで加熱しておいたナスは手で縦に裂いていきます。あとはお皿に入れてめんつゆと水を混ぜたものをかけます。いただきます。Amazon で頼んでた包丁が届いたので開けてみようと思います。買ったのはヘンケルスっていう包丁です。開封するところが全然見つからなかったんですけど、安全のために手では開かないようになってるみたいです。今回も今まで使ってた包丁と同じで
持ち手までステンレスでできている包丁を選びました。継ぎ目がないので衛生的に使えると思います。持ち手が今までのものより細めなので、その分重さもちょっと軽くなりました。ちょっとまだ早い時間なんですけど、今日はブリのアラを買ってきたので、先にブリのアラ煮を作ろうと思います。今日は 400g で200円ぐらいでとっても安く買いました。というわけで新しい包丁を早速使ってみたんですけど、かなりサクサク切れます。でも今までの包丁より持ち手が細めなのでちょっと持ちにくい感じがします。慣れるまでちょっと時間がかかりそうです。そしたら鍋にブリの粗煮の煮汁の材料を入れます。水 300cc、 醤油と酒が大さじ3、砂糖が大さじ2、生姜の薄切りも入れます。火にかけて煮立ったら、さっと茹でておいたブリのアラを入れます。これで15分ぐらい煮たら完成です。今日は冷凍しておいたトマトチキンを使おうと思うんですけど、先に玉ねぎのみじん切りを炒めておきます。そこに解凍しておいたトマトチキンを入れます。解凍しておいたはずだったんですけど、まだちょっと凍ってたので蓋をして弱火で蒸し焼きにしていきます。
トマトチキンは最初少し汁っぽいんですけど、煮詰めてこんな感じで汁気が飛んできたら出来上がりです。あと今日はこの冷凍ピーマンも食べようと思います。先にフライパンにオリーブオイルをちょっと多めに入れておきます。まだ火はつけなくていいんですけど、今日間違えてつけちゃったので油がすっごい跳ねました。そしてピーマンを入れてさっと混ぜたら、あとは蓋をして3、4分蒸し焼きにします。途中でひっくり返します。そして最後に塩を振って出来上がりです。とっても簡単なんですけど、ものすごく美味しいのでぜひやってみてください。一番ないか。歯医者さん行ってる。いただきます。入れてる。うん。何？トマト。うまい。ミートソースみたい。